早速ゴールを決め勢いに乗っています。地元に戻ってきて何か結果で残したいっていう部分はすごい強かったので、初戦からゴールという形で結果を残せてすごい嬉しく思います。その佐々木のゴールをアシストしたのは多賀城市出身の遠藤夢。まだ18歳ながら物おじしないプレースタイルは須藤監督も高く評価しています。自分の持ち味はドリブルなので、ボールを持った時の相手との駆け引きとかチャンスを作るところを見てほしいです。そんな簡単に勝てるような相手じゃないということはもうみんなも分かってるんで、まあ、そういう意味では本当に力を合わせて、みんなで勝利を目指していきたいなというふうには思ってます。強豪アイナック神戸を相手にチームの成長を示すことができるか、明日ホームでその底力が試されます。